皆様いかがお過ごしでございましょうか。南風チャンネルでございます。ここ最近始めました、なぜここがシリーズですね。折りたたみのね車両の設計にあたって、なぜここがこうなってんのというようなことに関して、うちなりの理解を、ご紹介していくシリーズです。で、今回はですね、その打本ですね、打本のフレームの、まあ、おそらく今のところ一大特徴であると思います、このデルテックシステムですね。これに関してちょっとお話ができればなと思います。まあ、これに関してはまあね、見た瞬間にああなるほどなと分かる方いらっしゃると思うんですけども、ここにですね、結構ワイヤーのかなり張力の高いやつをパンと貼ることによって、ここにかかる、負担を極力減らしましょうというふうに、考えているもんです。基本的に折りたたみの自転車というのはここで1本で支えますから、こういうふうにこっちとこっちで衝撃した時にやっぱここに負担かかりますよね。それをこういう風に引っ張るということで、極力フレームの剛性を、ここのヒンジを太くするとかいうようなことをせずに、実現しましょうという風に考えられているもんだなという風に思います。で、もう一つやっぱね、これ実際乗ってみてわかるんですけども、これがなかった頃のスピードに僕乗ったことあるんですけども、これがついてからのスピードと、なんかやっぱちゃうと。何が違うんですかねって話になると、まあなかなか難しいんですけど、これは本当に印象でしかないんですけども、ねじれ剛性っていうのはやっぱ上がったなという印象はあります。要は、ここのところがですね、下からこう一本引っ張ることによって、いわゆるロードレーサーとかでいうとこのダイヤモンドフレームですよね。あれに可能な限り近くなってると。で、ダイヤモンドフレームにしてここにヒンジをつけるっていうね、自転車昔あったみたいですけど、すごい製造が多分難しいんですよね。金属が歪んだりとかしますから。その、すごい難しい折りたためるダイヤモンドフレームと、この一本で支えるフレームのちょうど中間を取るような形で、ワイヤーで引っ張ってあげることによって、それにかなり近いものを作ることができるようになったというところが、この打本のね、まあよく考えたなというところだなというふうに思います。工場もすごい単純なので、このデルテックシステムがいけぶっ壊れるとかじゃまずないですからね。そういう意味ではね、さすがに世界最大規模の折りたたみ自転車専業メーカーと、まあ今専業ではなくなってきてますけど、そういうね、打本の面目躍如たるところなんではなかろうかというふうに思うわけでございました。